皆さんこんにちは。まちづくりコーディネーターの斉藤真由美です。クロスベイ新港にぎわい TV、 今回は射水ベイエリアまでスラッと1本直通バスをご紹介します。まずは新幹線の停車駅でもある新高岡駅と射水ベイエリアを結ぶ周遊バス、カーニバスです。ネーミングに合わせた可愛い車体がとても目を引きますよね。新高岡駅とクロスベイ新港、川の駅新港、新港キットキト市場、海洋丸パークを結びます。新高岡駅からクロスベイ新港まで直通で25分、通常は電車を乗り継いでだいたい1時間くらいかかりますので、カーニバスはとっても早くて便利です。運行期間は令和5年2月19日まで。利用料金は新高岡駅射水ベイエリア間大人1人片道500円、射水ベイエリア内は大人1人片道200円です。高校生以下、障害者は半額です。時刻表はご覧の通り、午前9時にクロスベイ新港を出発して4時40分まで新高岡駅と射水ベイエリアを周遊しています。直通ですので旅の時間も短縮してスムーズに動けますよね。予約がなくても乗れますが、予約をご希望の場合やお問い合わせは海洋交通株式会社0766-826278までお問い合わせください。次にご紹介するのは富山駅と射水ベイエリア氷見番屋街を結ぶ観光定期路線バス、富山ブリカニバスです。富山駅から新港大橋を渡り射水ベイエリアまで直通で結んでいます。射水ベイエリアの停留所は海洋丸パーク、新港キットキト市場、川の駅新港、クロスベイ新港です。その後氷見漁港方面まで行きます。運行期間は令和5年3月31日まで。利用料金は富山駅前から射水ベイエリア間大人1人片道600円、射水ベイエリアから氷見間大人1人片道600円、射水ベイエリア内は大人1人片道200円です。お席が必要な小学生以下の子どもは半額です。事前購入限定のフリー切符もあります。乗り降り自由なフリー乗車券に買い物券やプレゼント券がついていますので、とってもお得です。詳しくは富山地方鉄道のホームページをご覧ください。富山駅は新幹線だけでなく空港も近いですし、その他高速バスも発着していますので、射水ベイエリアまで直通のバスはとっても便利に利用できると思います。乗車は前日の18時までの予約制ですが、席に空きがあれば予約なしでもそのまま乗ることができます。予約、予約状況、お問い合わせは0764428122、富山地鉄乗車券センターまでお願いします。これからの新港はお魚やカニとかがすごく美味しい季節になりますので、直通バスで新港に遊びに来てくれたらいいと思います。では最後に11月14日から内川で開催される川辺開放ウィークについてご紹介します。川辺開放ウィークとは、町の空いている空間を活用して居心地の良い空間を作る社会実験です。人と人が時を楽しむ川辺のリビングルームをコンセプトに、内川を感じながら時を楽しむ仕掛けをたくさん展開していきます。マルシェやポップアップショップ、トランクショー、古本屋が内川沿いに開店、橋の上で食事ができる橋の上テラスや船上カフェも登場します。内川をリビングルームのようにくつろげるスペースもあります。既存のお店も川沿いを楽しむ仕掛けを展開します。週末にはマルシェ、ジャズライブの開催も予定されていますので、ぜひスケジュールをチェックして内川に遊びに来てくださいね。詳しくはチラシをご覧ください。クロスベイ新港にも置いてあります。川沿いのスペースをこういうふうに使おうかとか、橋の上でこういうことしてみようかとか、町の方の意見がたくさん盛り込まれています。
とてもいい時間になると思いますので、皆さんも内川にどんなリビングが登場しているのか、ぜひ見に来てください。